母のパーキンソン病の症状を緩和して動けるような体にするってことが第一目標です。腰と首に、まあ、あのジストニアでの 筋肉が、はい、硬直しているものですから、もうずっと硬くなって自分で力が抜けないんです。首は今硬直してる状態なんですか？そうですね、硬いです。そのあの石膏ボードみたいなカンカンの感じで、腰もそうですね、腰もそうですね、全身がそんな感じがだんだんひどくなってきてるので、だから申請したり硬直するからパーキンソンですけど、なんで申請したり硬直するのかというのが、それはそういうのがあるからパーキンソン、パーキンソンというから多分パーキンソンの原因があって、それがあるから申請もするし硬直もするということなんですよね。20年前ということですけども、家族構成はどうなってるんですか？20年前その1,2,3,4,5 その20年、25年ぐらい結婚しちゃって、みんながこう3人娘なんですけど、私も出て下の妹も出て、で妹と2人で暮らし始めた。彼女は2番目3番目2番目です。2番目、私は晩婚だと思うんですから、でみんな出て行って、で2人きりになったところぐらい。2人きり誰と？妹と母と2人で、もう父はとっくに亡くなってるので。そういうことで不安になったりっていうことって起こるんですか、状況？そっちの方が私はすごく多いと思うんですね。一人ぼっちになってしまうという不安ですね。まあ、それまで何人もいたのに。そうですね。それが、はい、まあ、その前にもご主人も亡くしてるし。そうです。最終的に妹も結婚して。体は脳のままですから、だから脳の中に何が起こったのかですよね。不安とか恐怖とかあれば。すごい寂しい思いをしてると思うんですね、そこで。そういうホルモンが出るんですよ、もうどんな場合においても、もうそういうホルモンが必ず出ますから、もう不安になった時は不安になった時のホルモンが出るし、恐怖の時は恐怖のホルモンが出るし、嬉しい時は嬉しい時のホルモンが出ますから、だからそういうホルモンの影響っていうのがあるんですよ。それはジストニアもそうですよ、こうパーキンソンの影響もあれも全部そういうホルモンの影響になってるわけですから、ということは、だからその時の精神状態ってものすごい重要ですよね。で、いうことから言うと、そういう、まあ、言えば一つ不安な状態というか、いい状態、つまり幸せな状態でないっていうことは一つありますよね。幼少の時にあの父親も早く亡くして、母親、ママ母に育てられましたので、それでだいぶ引きずってるところが。じゃあずっと幸せな状態をずっと持ってないんですよ。そうですね、それで子供が生まれた時がと、あの子育てが一番楽しかったので、そこが解散しちゃったんで、ずっと幸せなそういう状態、つまり脳の中にそういうホルモンがないんですよね。ずっとそんな状態で一時そうなったとしても、それは逆に一回膨れてグッと縮まることありますから、それが首の硬直とつながってるって。つながってますか。うん、でそれをじゃあ探すと、ハーブで一つ、二つ、三つって。これちょっと見てる？見てる。はい、見てて。それで首を用意してみてください。柔らかいです。柔らかいです、いつもよりパンパンではない。柔らかい、全然違います。本当に使ってないです。全然違う。すごい ふわっとな、お母さんどう？いい気分。いいね、幸せだね。あ、全然違う、ここの硬いのが。じゃあこれ取って、これ取って、すぐにカチカチになってしまう。全然違う。あ、違う。全然もうここがさっきふわっと回ったんですけど、瞬間でカチカチ。ここがカチ硬いですね。こう持つだけですよ。持つだけで瞬間になるんですよ。柔らかい。あれ、これが柔らかい。楽でしょう。すごい。
美味しいって。一番です。一番がほとんど動いてないんですね。とか顎上下ですね。顎の下が引けません。ここは全然できないですね。ほんのちょっとでいいですよ。もうほんのちょっと。を手に取って、はい、持ってればいいです。持ってればいい。ちょっと柔らかくなりました。柔らかく、うん。さっきより引ける顎が、ほら。引けます。引けます。これ持ってるといけそうだよ。あ、ほら、引けてる引けてる。引けてる。下もだんだん効いてきた。あ、さっきよりいいです。行ってます。あの可動範囲が広くなりました。すごい可動範囲が広くなりました。さっきよりこれが一番の関節ですよね。うん、先生ありがとうって言います。だから人の役に立つことをしたい。求めることに対して答えない。